はい、皆さんどうも、橋本でございます。前回に続きまして、メンデルスゾーン交響曲第3番の解説を始めていきたいと思います。今日は第一楽章3回目、205小節目から247小節目までを解説していきます。今日解説する205小節目から第一楽章の最初の関門部分になります。まず母音から説明していきます。最初ピアニッシモと書いてありますが、ダウンから入ります。でダウンから入ってしばらくは指順で続きますが、クレッシェンドでアップになります。で次1カッコと2カッコで母音が若干異なります。で1カッコに入る場合はその先がフェルマータになりますので、途中で変えにする必要はありません。もうダウン一指で弾いていただきたいと思います。で2カッコの場合は、入ればダウンは同じなんですが、211小節目2番カッコの3小節目で途中で変えにしてください。このように変えにしてください。そしてピアニッシモになったこの後半の8音符でダウンアップと指順で弾く形になります。213小節目からダウンから指順で続く形になります。で215小節目後半からはこのようにここはアップ一読みで弾いていただきたいと思います。アップアップアップと弾いて、で次の217小節目がレになったところでダウンになります。その後も一読みで弾きまして、このようにダウンアップとの指順で弾いていただきたいと思います。リスのところでここでアップアップアップと弾く形になります。そして次の224小節目、226小節目、ここはダウンから、その前のタイの伸ばしがダウンで終わりますので、ここでもう一度ダウンで弾き直してダウンダウンアップアップとします。その後もここはダウンダウンアップアップと弾いていただきたいと思います。で227小節目からはあとはずっと指順で弾く形になります。続いてポジションを説明していきます。で最初の A なんですけれども、ここは4で取っていただきたいと思います。ここを4で取ることによって213小節目のフレーズがスムーズに取れる形になります。でその前から弾きますと、次からなんですけれども、ここはを421で、そして次の後半が412というふうに、ディスを1、ディスを2で取る形になります。もう一度弾きますと、ここまでよろしいでしょうか。そして今止まりました次のフレーズ、今度はフィスが出てきますので、ここで同じ音なんですけれども、4から1に変えます。で第5第6の中間ポジションを使いまして、 A を1でフィスを4で取ります。はい、ここまでよろしいでしょうか。そしてその次のディスなんですけれども、ここは2で取ります。2で取ることによって217小節目の音がポジションを変えずに1で取ることができます。続いて219小節目なんですけれども、今 D を1で取っています。で、チスも1で取ってしまいますと、ポルタメントがかかってしまいますので、ここは24というふうに取ります。その前から D が1で取っていますので、ここを今取りましたように24と取ります。そしてそこからあとは412424という繰り返しになります。そして次の今止まりましたところの D、A、D が出てきますので、ここでまた第4ポジションに変えまして、 D を1、A を4で取ります。はい、ここまでよろしいでしょうか。そして次のチスは2で取りまして、はい、C を1。そして228小節目をご覧いただきますと、ハーの音が出てきます。でスムーズに取ることを見越して、ここで、まあ、どの杖でも構わないんですけれども、同じ音の杖を1から2にシフトチェンジします。ここまでよろしいでしょうか。そして次の228小節目、ここで今取りましたように12242というふうな形で取ります。もう一度いきますと、233小節目以降もこの繰り返しになります。そして235小節目からなんですけれども、まあ、ポジションもシフティングが変わらないんですが、16音符ではかなり速くなります。でこの跳躍がどうしても間に合わないという方のために、レー線を併用したポジションも合わせて説明していきたいと思います。で、まあ、最初はチェとハー、これを424と取ります。ここまでレー線を取ります。そして D からを G 線に移ります。でここで121と取ります。で
もう一度言いますと、郵便番号で言いますと、424121の繰り返しになります。で、異変は発生してしまうんですけれども、先ほど説明しましたゲーセン1本で取るよりは少し跳躍の範囲が抑えられますので、こちらが取りやすいというのであれば、こちらを使っていただいても構いません。もう一度235小節目から2つのポジションをゆっくりしたテンポで演奏します。そして、異変する場合は、この2つのパターンのどちらかを選択していただきたいと思います。続いて238小節目から説明していきます。最初はダウンから入って、ここはもうダウンからの20でオーソドックスに弾いていただければ問題ありません。そしてポジションなんですけれども、今弾きましたように最初の弦を1からスタートして、今弾きましたように S をアーセンを使って取ります。で、また第2ポジションに戻って、この不定四分音符の S もアーセンを使って、最後のフィスは1で取る形になります。はい、今日はここまでとさせていただきます。今日説明した部分は第一楽章の最初の関門になります。慣れない方はまず左手の動きだけを覚えるという練習から始めていただきたいと思います。で、実践練習で書いてあるポジションでどうしても演奏することができないということは、まだ行き当たりばったりでポジションを取っている可能性がありますので、まず慣れない方はまず左手のこの形を覚えるという練習から始めていただきたいと思います。第一楽章3回目の解説はここまでとなります。解説動画のリクエストがございましたら、コメント欄にどしどしお寄せください。チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回。